はい、どうもこんばんは、ハンドウです。今日はね、ナムコミュージアムのボル3からね、ドルアガーの塔をやっていこうかと思います。ではでは、やっていきましょう。先日ファミコン版の、AC 化パッチを当てたドルアガーをね、クリアしましたんで、まあ、それからね、ドルアガーの塔、ドルアガーの塔熱がね、ちょっと、加熱してる状態になってますんで、ちょっとね、プレステ版のドルアガーはね、エミュレーターとは違って移植版になってるんで、まあ、アーケード版そっくりではありますけれども、まあ、見ての通り、画面はね、プレステ用に横画面に最適化されてますんで、まあ、とは言ってもね、ほぼアーケード版みたいですけどね。ではやっていきましょうか。最初に、おお、こんなにいっぱいいたのか。死んだ。最初に言っておきますけども、ワンコインクリアとかそういうのじゃないので、おそらく動画編集して、繋げていって、まあ、なるべくお見苦しくないような形に編集するつもりではありますって説明しようとしたんだけど、いきなりお見苦しい点をお見せいたしました。まあ、ファミコン版のクリア動画をね、先にご覧になられてる方はね、わかるとは思うんですけども、ドルアガーのと、だけじゃないんだけど、まあ、基本私ゲーム大好きでありますけれども、ゲームが下手くそでありまして、こういったね、アクションゲームに関してはね、とにかく死にまくると思いますので、その辺は、まあ、ご了承いただくしかないということですね。さっきのシーンは面白かったんで残しときますけど、あまり変に死にまくるところはね、ガンガン編集していこうかと思いますんで、まあその辺はね、まあでもね、大体、よそのドルアガの塔のね、ワンコインクリアってね、目打ってるやつじゃなければ、みんな編集してるんじゃないかと思いますけどね。あと今回は久しぶりに、配信ではなく、録画という形を取らさせていただいております。理由は、特に、まあ、あんま大きな理由はないんですけど、ちょっとね、小分けにして録画していこうかなと思ってまして、今日もね、どのぐらい時間が取れるかわかんないんで、配信よりもね、録画にした方がね、画質も良くなりますしね。あと、初めのところは、まあ、大体宝の出し方を暗記しているので、何も見ないでいけるんだ。おいおい、2匹来たよ。危ねえ危ねえ。あ、そうだ。クイックセーブも使っていきますんで。なので、クイックセーブ使うから、まあ、あんまり変な死に方したらね、そこから戻しちゃおうかな。あれ、あ、間違えた。
日が向けばね、他の機種のドルアガーの等もね、やってみようかなと思います。一応ね、FM77AV 版のドルアガーの等もあるんですけど、これもね、中学生時、クイックセーブしなかったな。まあ、いいか。中学生の時、高校生の時だっけな、手に入れたのは。当時も、まあもちろん持っていたんで、何回もチャレンジしたんですけど、確かね、クリアできてないんですよね。後半難しかったのかな。でも、改めて、この前 AV 版をね、起動してみたんですけど、当時はね、さすが AV は、ファミコン版とかとね、違って、アーケード版そっくりだなって思ってたんですけど、今見てみるとね、まあ、どうだろう？当時他の機種のドルアガに比べればね、一番やっぱり、アーケード版に近いかなっていう感じはするけどね。でもやっぱり、こう見比べてしまうと、結構違うなーっていうね。まあスクロールがガクガクしてるのはね、もうしょうがないんだけど。いやー、ちょっと時間がねえや。やばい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 。怖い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 。ちょっと待ってください。一応、宝の出し方を開いておかないとね。確か球界はいらないんだよな。そうですね。やべえ、意図しないとこでああやってね、マトック使っちゃうことがあるんだよね。危ない危ない。あれ？ちょっと間違えたか。8階だったね。9階と間違えたな。あ、でもどっちでもよかったのか。別に取っても取らなくてもいい系だったか。あー、やっちまった。
まあ改めて言うことでもないですけども、まあこれ、アーケード版相当ぐらいのサウンドなんで、やっぱね、音がいいですよね。効果音もいいし、もちろん曲もいいんですけど、このクリアのこのサウンド、もうね、なんて形容したらいいのかわからないですけど、なんかもう神々しくさえあるっていうか、あ、バカ！あ、セーブしてなかった。しかしまあ、ドルアガーの塔なんてね、人気作品ですから、いくらでもね、ノーミスクリアとかね、YouTube とかニコニコ動画とかにね、動画上がってますけれども、まあ、あえて、俺の上げてる動画をね、見る必要はないのかもしれないっていうかな、ね、俺もなんでそれを公開するのかっていうのはね、説明しろよって言われたらね、説明できないんですけど、まあ一つはね、PS 版のドルアガーは、そんなに上がってないんじゃないかなって勝手に思って、大して調べてもいないんですけど、レッドスライムカモン、ちょっと広い通路にいてほしいんだよね。ちょっと広い通路であなたたちに会いたかった。困った。あ、さっきより狭いわ。まだ向こうの方がいいか。おい、こっちに吐け。え、あ、その倒し方じゃダメか。あれ？後ろから切ってるつもりなんだけどな。普通に交差した方がいいのか。すいませんね。ドルアガーの塔のお作法はちゃんと分かっていなくて。よし。これでどうだ？おい、案外吐かないよね。上に吐いてばっかりだな。よし、次は11面。おっと、長い通路は挟み撃ちにされると怖いからな。よし。
あと1匹か。時間がねえんだよな。例えばアーケード版のポップとかをこのナムコミュージアムで見てみましたけど、早くクリアすれば高得点みたいなことが書いてあって、宝の出し方についてとかっていうのはほとんど書いてないんだよね。ほとんどっていうか全然書いてなかったか。だから当時初めてドルアガーの塔をやったキッズたちはさ、なんだろうね、どうしてたんだろう。まあスライムを倒すぐらいはしただろうから、まあ3回4回ぐらいまでだったらね、簡単に宝を出すことはできたかもしれないけど、もうこのぐらいのフロアになってくるとね、偶然、ほんと偶然だよね。ドルイドが一番下の段に出る前にクリアしちゃう人も結構いたと思うしね。これなんか扉を通ってから敵を全滅させるだもんね。ああ!やべ、セーブしてね。ああ、くそ。結構このフロアも時間がなくなる系だよね。ほらほら、もう結構強引に行かないとダメか。もうソーサラーはちょっと、お、あー、ソーサラーは後回しにしようと思ったんだけど、厄介なんだよな。壁がなくなってくると魔法が飛んでくるようで飛んでこない。こういう風にね、なんていうの、壁が空いてるとそこで、なんで、ファイアーエレメントが、発生してしまうんで、やべえ、魔法来ると思ったらね、こうやって来ないんだよね。で、思わず突っ込んでしまうんだよね。そこはやっぱり慣れなんじゃないかなと思いますけど、だからできればね、こう壁の壊れてない長い通路があるとね、本当は一番いいんだけど、ほら!くそ、間に合わなかったか。おおおおおおおい!やべえ、時間がねえ。やべえ、やべえ、やべえ、やべえ。来た、来た、来た。ビルボーウィスプ来た。さあ。時間がねえ。ああ、やべえ、早いの来た。早いの来た。ああ、くっそ。まあ、入ったな。ああ。イライラすんね。
ソーサラーってさ、なんていうの、強いわけじゃないけど、このファイアエレメントがね、やっぱり厄介だよね。よし、ちゃ、なんでそっち行っちゃうんだよ。あ、いいや。よし、やったぜ。よし、あとは、スライムちゃんをやるだけ。よっしゃ。ウィルボイスプ出てきちゃう。変なところから出てくんのよ。よし、危なかった。ウィザードか。取っても取らなくてもいいんだけどね。次が割とよくわかんないんだけど、剣振りながら交差するってやつ。死んだわ。これがね、ダメージを結構食らいながら交差ってことなんだろうけど、出た。よし、あれ、あ、そうか、鍵、何しとんねん。綺麗ですね、ブレスが。ほんとね、ドラゴンのブレスは、あ、マジっすか。めっちゃ綺麗ですよね。ドット絵も素晴らしいですよね。特にあのファミコン版しか知らないような方は、むずいな。このね、ギルのドットエイトもそうだし、あのブルーナイトなんかもそうだけど、ほんと素晴らしいですよね、ドットエイが。危ね、今ブレスの音しなかった。ミラーナイトとメイジか。
明治めんどくせえな。ああ、セーブしてなかったんか。やっちまったな。お、うまくいった。やっぱ抜刀だか納刀だかしてる途中のモーションで、あれっていうか、あ、びっくりした。あれ、マトックが見えてないだけか。びっくりした。なんかほら、見えてるアイテムの数が限定されてるんで、持ってるのかどうかちょっと、あれだよね。不安になりますね。おいー。またクイックセーブしてなかった。まあいいや。まあね、コンティニューもありますからね、このゲーム。いや、おお、マジかい。ファミコン版をね、この間クリアしたから、まあ、多少はね、腕が、なんというか、この前よりは良くなってるかなって思っていたんですけど、まあ、そうそう変わりませんよね、やっぱし。大して変わってないと思います。あれ、取ったことになるのかな。場所が悪いんだよな。やっぱ取ったことになってるっぽいな。よしよしよし。そういえば、ツイッターだとかね、ツイッターだとかね、そういったコミュニティ、レトロゲーム好きな人のコミュニティとか、まあ、動画もそうだし、ホームページもそうですけど、いろんな方のね、動画なり、ブログなりとかね、そういうのを見ていると思うんですけど、レトロゲーム好きだって歌ってる人って、めっちゃゲーム上手い人多いんですよね。何なんですかね、なんでそんなにゲーム上手いのかなってみんな。まあ俺は当時から今も変わらないですけど、当時からゲーム一向に上手くならなかったしね。だから、まあ当時からね、ゲーム上手かった人はそれなりね、その時からやっぱり努力されていて、まあそういう今があるんでしょうとは思いますけれどもね。Oh, yes.
とネームエントリーもしときますか。またエベゾーさんを消しちゃおうかな。あ、間違えた。アンド P になっちゃった。俺、プロデュース作業やってないんだけどな。どうやってやんだ、コンティニュー。調べるか。剣ボタンを押した状態でスタート。なるほど。こういうことか。はい、じゃあ続きをやっていきましょう。18回からスタートですね。ドラゴンスレイヤーの性能ってすごいですね。攻撃力2倍って書いてあるな。まあこの前ファミコン版でやった時もね、ずーっと、なんていうか、ドラゴンスレイヤーのまんまで、ドルアガまで行っちゃったもんね。それなりに性能のいい剣なんですよね。つうかもう、エクスカリバー持ってないのに、ドルアガに何回も挑んでね。いや、おかしいと思ったんですよ、あの時も。剣が緑色なんで。だけど、なんかパレットの都合でそうなってるのかなーってちょっと思ったり思わなかったり。あ、ちょっと待って、あ、扉を開けるのか。あ、なんか昔ニコニコ動画で見た、死にゲーをね、なんかすっげー折れた剣で、なんかクリアするみたいな、なんだっけあの死にゲーは。ダクソかな？を、一番弱い折れた剣でね、クリアするってんで、なんかボス戦とかをね、何百回とチャレンジしてる人が、相手いましたけど、なんかその人の動画を思い出すね。ちょっと丁寧にやろう。丁寧にね。おお、すごいな今の。これ、縦で受ける練習とかも必要なんだよね。無理か、俺には。剣を抜きっぱなしにしといて、左から受ける練習というのをね、した方が多分いいと思うんですが、こうバットする時間がね、えい、くそー。ブレースの音怖えなぁ。お、よし、倒した。どうしようかな。スライムでやられたくない。いやー怖い。
このフロアは特にいらないフロアですね。あ、これ。20、40、50はいらないと思えるんだ。うわぁ、初めからいんのか、あいつ。ちょ、待て、場所が悪いなぁ。ここからってのかなぁ。おいー、立ち止まってなきゃいけないんですけど、ここなら安心か。よし、開けちゃえばいいの。やばーい。あ、そっか。あー、よかった。これがいつの間にかブルーウィスプ大丈夫なんだったのか？どこから大丈夫になったのかな？あ、鍵持ってるんだ。よし。何がよしだよ。次はいらないと。ファイアーエレメントが消えかかってるところってどこから、なんていうか、ダメージ受けなくなるのかな。完全にやっぱり消えて、おーい。完全に消えてからの方がいいのかな。マジかよ。ついね、ファイアーエレメントに怖がってね、そっち向いて近寄っちゃうんですよね。よしよし。次、おお、よくね、ゲームってボケ防止にいいんじゃねえみたいな話がね、昔からよく聞くんですけど、一理あるよねって思うよね。このさ、ウィザードが出た瞬間にどこに位置すればいいのか、剣を抜くのか抜かねえのかっていうのもね、瞬時に判断しなきゃいけないわけじゃないですか。小学生ぐらいの時はね、そういうのってパッとね、判断できると思うんだけど、やっぱりね、お年を召してくるとさ、そういうのがね、分かっててもなかなかこう、脳とね、指先がこう、うまく直結してくれなくなってくるっていうかさ、そういうとこってあると思うんですよ。
まあね、ご視聴いただいてる方の年齢層がわからないけど、まあね、20代、10代、20代はいねえんじゃねえかと思うんで、ちなみに去年の12月頃に、うちのチャンネル、YouTube のね、チャンネルいて、YouTube のチャンネルの、まあ分かってる範囲での年齢層をね、調べることができるんで、調べてみたんですよ。そしたらですね、驚きの 70% 以上40代だったかな。びっくりですよね。あ、上押したんだけどな。上押したからって言ってね、すぐ上向くとは限らないんですよね、このゲームは。楽しいわ。これ、本来であればさ、コンティニューを繰り返してやるわけだけど、まあ、エミュレーターでやってるからね、こうやって、クイックセーブとクイックロードでね、簡単にやり直しができるけれども、ある意味邪道という人もね、いるかもしれないんですけど、まあね、できるものは使っていこうという。おこえ。やっと24回ですか。おお。ジェットストリームアタック。ああ。今のはね、剣抜刀してるんだから左を向けばいいってのはね、わかるんですけどできないんだよね。これができたらやっぱりね、ゲームが上手な人になれたんだと思うんですけど、しかしドルアガは効果音が気持ちいいね。敵を倒した時の音もね、このズバッズバッって音がね、そういえばオールアバウトソーサリアンが欲しいんですよ。昔中学生ぐらいの時にもっていたんだか借りていたんだか、うちにあったのはまず間違いないんですけど、青持っていたのか借りていたのかわかんないんですけど、あったんですよね。そこに効果音とかの楽譜もあったような気がするんだよな。あれちょっと欲しいんだよなぁ。誰かオールアバウトソーサリアン持ってる人がいたら、くれないかとは言わないけど、誰か貸してくんないですかね。もし貸してくれる方が いらっしゃいましたら、関東圏内であれば、まあ、近ければね、取りに行きますんで。あっとっと待って。あ、で、あ、楽譜の部分のコピーでもいいですよ。コピーをね、送っていただけると。
おーし、早くなった。あれ？どのブルーウィルを、ブルーウィル・フォー・ウィスプ？ウィル・フォー・ウィスプと交差する、あ、あった。これでいいのか。これでファイアーエレメントが通過できるようになる。次は、剣を出した状態で扉か。これでいいのかな？ローパーね。剣を抜かないで触れたら。ヒットポイントは1になるけど、絶対に死なないっていう、面白い仕様のキャラなんですけど、だからまあ、なんというか、ナイト系とかと戦うんじゃなければ、別に交差したって構わないんだけどね。次。次、ゴールドマトックか。ちょっと待って。こいつ邪魔だな。わーい。あ、偽物かい。騙された。次はめんどくせえ系統だな。こう交差？ん？A もしくは B の地点と XY 軸がずれた点を通過かける3。ん？言ってることが、XY 軸がずれた点。え？どういうこと？ん？よくわかんねえぞ。ん？ん？あ、なんかよくわかんないけど出た。あー、ローパーとナイト系はね、困るんですよ。ローパー剣出して戦うと何気に強いイメージあるしね。よし、やっと半分超えたね。あれ？あ、たまたまポーズをしたら、このフロアはスタートボタンを押すっていう、宝の出し方がね。
危ねえ。よしよしよし。おお、これ。あれ出ないぞ。あ、出た。危ね。次とブルーシールド、ブルーラインシールドだね。魔法使いも邪魔だな。オッケー、やったぜ。次はミラーナイトか。あっと、そが、うわゲームはナムコ。Okay. そういえばドルアガーの塔のアーケード版のねポップを見たんですけど、当時はロールプレイングっていうことで書いてありましたね。まあロールプレイングだったんですかね、ドルアガーって。レベルですとか経験値稼ぎとかがロールプレイングっていうゲームなわけじゃないから、それはね、確かに、キャラクターも成長しますし、まあ、ある意味ロールプレイングなんですよね。ドルイドはね、一匹ぐらい残していても、まあ、そんなに邪魔にならないし、まあ、ある意味助かるといえば助かるんだけどね。おお、いっぱいいるな。
おお、むずいな。ちょっと最初は数減らすことに注力しようかな。もうそろそろいいか？あれ？ 1 匹しかいなくなっちゃった？はい、2匹いるな。よし。ああ。壁を壊して直進的に突っ込んでくるっていうのも、ある意味ギルもなんか化け物じみてますよね。あれ？正面でもいけるかなと思ったけど、ダメか。そうですよね。あれ？あれ、ローパーと交差するでしょ？あれだ、特定のローパーなのか。例えば、アーケード版、まあ、このプレステ版もそうだけど、剣を抜かないで、ノーパに交差した時も、戦ってる時と同じ音がするんですよね。ファミコン版の時って音しなかったような気がするんだけどね。よし。そう。ああ、やっちまった。まあ、アイテムは取ったから。よし。よし。次は。レッドウィルボーウィスプと交差できるようになる。よし。メイジが。よし。あ、ここもいっぱいいるな。
よし。40、41、42、43はいらないということで、さっさとクリア。さっさとクリア。ここがめんどくせえステージだ。あーそうやな、長い長い廊下はダメだね。わー、ナイトがいるのか。わー、ちょっと邪魔だ。ああ、あれ倒した？倒してねえか。うん、ここはこの間のファミコン版でも苦労したもんね。あれ？案外ね、こう魔法使いはね、抜刀してないでこう近づいちゃうっていうね、癖があるんだよな。そう、レッドアーマー邪魔だよ。よし、メイジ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 。お前じゃ。よし、次ソーサラー。よし、次の方どうぞ。時間がねえ、時間が。おいえい、さあ。そっかい、気がつかなんだ。よし、メジメジ。よし、そうさら。よし。よし、来た。
よし、次エクスカリバーか。ここをね、前回失敗してしまったんですよね。固まってるのやめて。ハイパーナイト。ハイパーナイト、ミラーナイト。で、ブラック。よし。危ね。前じゃない。よし、お。いいね。よし。おお、時間がない。少々お待ちください。よし。まあいいか。よし、これでドラゴンブレスが OK になると。待って、ここいるの？ん？あ、いるのか。あー、ダメなっちゃったんだ。ブルー、ブルー、怖い。なんかこの辺のフロアはクオックスのっていうか、まあドラゴンが出てくるステージが多くなってきましたね。おっと、わー、ウィザードか。わー、マジかい。ちょっとやりにくいなー。なんだお前らに、仲良しか。ちょっと待って、俺取ったよな、取ったよな。
もういらないんだ。次もいらない。おう。よし、うまい。あらー、あ、そっかそっか、ローパーだべやん。おお。ルルおお、イエー。あれ、もう一匹ゴーストいなかったっけ？あれ？あー、肩凝ってきた。肩凝ってきた。あー、くそ。やっぱね、慌ててやるのはダメですよね。あれ、ダメですよね。どうやってやればいいのこれ。なんでこんな面で。いや、なるべくね、先に邪魔な魔法使いどもをね、倒した方がいいよっていう、そういうね、アドバイスが書いてあったもんで、あぶね。よし、では行きますか。案外このスライムをね、舐めてるとやばいよね。よし、これで次は。あれ、出てねえな。
あれ、場所間違えてる？壊しまくってわけわかんなくなってきたな。こうでしょ、こうでしょ。あれ合ってると思うんだけどな。取ったんば。A の位置から B に進む。あー、そういうこと？だよね。ああ。コンティニューすると、変数もそのままコンティニューされてるのか。コンティニューされてんのかっていうか、クリアになってないんですね。53回。気がつけば53回。離れてるなぁ。ここなんだよね。あ、出た。どこの地点でどこを向くとかっていうね、これ系がね、簡単なんだけど苦手なんですよね。あべおお、あー、呪文食らっちゃったな。おお、くそー。あれ、まあいいんだ今のは。よし。ドルアガといえばね、ゲームブックのドルアガが大好きなんですけど、リザードマンがいるとね、ゴルルグさんを思い出しちゃいますね。もしね、ドルアガの塔がね、好きで、ゲームブック版のドルアガの塔をやったことがない方がいらっしゃいましたらね、ぜひぜひ、やることをお勧めしますよ。今はね、古いやつを、まあ、中古というか、古本で買うんじゃなくて、復刻版というか、新しくね、出てるんですよ。なので、そっちをね、買うことをお勧めします。いろいろね、古い方だと、バグが、本のゲームなんだけど、バグがあったりしますんで、でね、一冊で完結してる
あの、ドル上がりのゲームブックもあるんですけど、そちらはちょっとね、面白くないって言っちゃったら、まあ、作者さんに申し訳ないんだけど、まあ、いわゆる、波のゲームブックなんですけど、三部作になってる方のゲームブックをお勧めします。あれ？やっぱ受けてたか。鈴木直人さんっていう方が書いてらっしゃる、あのゲームブックです。これ他のキャラも倒しちゃっていいのかな、ダメなのかな、倒さないで行った方がいいか。ほら、偽物のイースター。これはなんで、あの、設定的にはリザードマンも倒さなきゃいけなかったのかな。ゲームブック版だとね、そのゴルルグさんっていうのが、まあ、いたわけですけど、もともとの設定にもなんかそういう特別なリザードマンがいたのかな。こんなのも俺絶対わかんないと思うんだけど、世の中にはこれを普通にプレイしてて見つけた人いるのかしらね。ブルークリスタルロードというだけあってめっちゃ難しい。受けてたか。ダメだ。今のかっこよかったな。あれ？食らっちゃったな。ダメだ。あー、ちょっとズルオ的な技使っちゃおうか。今のは大丈夫だと思う。
ちょっとハイパーナイトが邪魔なんや。あ、ダメだ。今食らってたな。あ、大丈夫か。盾があったから大丈夫か。よし。あれ？ちょっと待って。え、なんで？やっぱ食らってた？もう一回やってみようか。うん？違うんじゃ。あ、ダメか。かっこいいなあ。あ、クラッチした。あ、鍵取って。あれどこだっけ？どのぐらい時間かかったかな。お、髪が青くない。ビジュアル系に目覚めてない。よいしょ、まあ、感動は、まあ、クイックセーブがあるからね、感動はいくらか薄れちゃいますよね、やっぱり。一応アーケード版ベースだから転調はしないのかな。あー、そっか、スタッフロールってないんだね、やっぱり。あー、クリアした時点でエベゾーさんは消えてなかったですね。
はい、といったわけでね、表ドルアーガー、プレステ版の表ドルアーガーをクリアいたしました。プレステ版はですね、裏ドルアーガーの他にも闇ドルアーガーっていうのがあるらしくて、そういや、昔そんなのもあるって聞いたことあるかなと思いましたけど、すっかり忘れててね、先日ファミコンの AC カパッチのね、作者様とツイッターでお話ししてる時にね、闇ドルアーガーも面白いよっていう風に言ってらっしゃいましたんでね、そちらの方もいずれ、まあね、クイックセーブあるんだからそれ使えば楽勝だろうっていうね、声もちらほら聞こえてきますけども、まあ、時間のある時にねやっていこうかなと思います。ここまでご視聴いただきましてありがとうございました。また次の動画で、いや、また、他の動画でお会いいたしましょう。さよなら、バイバーイ。